ご視聴ありがとうございます。これよりお送りいたします作品は、久尾十蘭作、平賀源内捕物帳より、牡丹亭観音記です。この牡丹亭観音記というタイトルの作品は、そもそも時代を遡ってみますと明代と言いますから、1368年から1644年頃になりますが、明代の劇作家唐建祖によって書かれました戯曲、いわゆる昆曲、昆劇の脚本です。その後昆曲を代表する作品の一つともなりましたが、全55幕、明代に多い典型的な才子佳人の物語、ラブストーリーです。この牡丹亭観音記はしばしば牡丹亭と訳されて呼ばれております。この同じタイトルを頂戴いたしました久尾十蘭の平賀源内捕物帳のシリーズは、1940年講談クラブにシリーズとして掲載されましたものの一つです。それでは本文をどうぞ。久尾十蘭作、平賀源内捕物帳より、牡丹亭観音記、朗読その1、第1章、城賀様のお迎え。よう、源内先生、これはいいところでお目にかかりました。ちょうど通りがけだから、神楽坂の兜市でも覗いてみようじゃありませんか。何でも店にオランダ人形が出ていて、それが大変な評判だということです。そんなものはもう見飽きている。わしは物産会の支度もあるでな、さような暇つぶしをしてはいられない。わしは帰るよ。見たかったらお前一人で見ておいで。休憩、平賀源内先生、相変わらずあまり機嫌が良くない。今では江戸の年中行事の一つになっている源内先生主催の湯島の物産会、または本祖母会とも言って、江戸第一流の医者や本草学者が和洋漢の異物を持ち寄って、これは何、これは何と周囲反応する博物の研究会。長崎はもとより日本全国30余カ国から1500種余りの磯子遺跡がこの日のために送られてくるという盛況ぶり。今日はその支度のために目黒の薬草園へ本草採集に行った帰り道、3年前の明和4年に高齢産婦のカピタン、ヘルマン・クリスティアンから密かにもらい受けた5粒のチューリップの種。源内先生はこっそりとそいつを薬草園の隅に植え、我が子でも大事にするように3年がかりで丹精した甲斐あって、ようやく1本だけが赤い花をつけた。実にもう手の前足の踏むところを知らずといった強烈ぶり。こいつを今度の本草会へ出品して万座を京都をさせてやろうという計略。早く持って帰って人目につかぬ庭先に移し植え、過ちのないようにしなければならぬと思っているもんだから、とても人形市どころの騒ぎではない。めくらかごへ入れたチューリップを風にも当てぬように袖で囲い、心はもう神田白壁ちょぼの自宅の方へ飛んでいる。でっちり伝兵衛も大体そんなこととは察しているが、どうでも源内先生の知恵を借りなければならぬことがあるので、なんとかうまくごまかして、そのあたりの小料理屋でも引き込もうという魂胆。ああでもない、こうでもないと言いながら、神楽坂の方へ引き寄せようとするんだが、今言ったようなわけだから、源内先生、うんというはずがない。とっけなく振り切って行ってしまおうとするので、
伝兵衛は一生懸命、両手で袖を引き止めて、先生、まあちょっと待ってください。最近実に奇妙なことがおっ始まって、どうでも先生のお知恵をお借りしなくてはならねえ寸法なんで、お手間は取らせませんから、そのあたりまで。源内先生は頬をふくらして、おめえにあっちゃスコルピオンにとっつかれたのも同然で、わしもほとほと手を焼くて、一体なんだ？何を聞きたいのだ？早く言え。伝兵衛はあたりを見回してから、実はこの頃、五郎内でむやみに人が死にます。死んだっていいじゃねえか。寿命が尽きれば誰だって死ぬ。死にはなかろう。落ち着いてちゃいけません。まだ後があるんです。それが不思議なことには、襟に縁でどえらいやつばかりバタバタと死んでしまうのです。おほう。この四日には、中田屋十人殺しのケレンの陣兵衛。七日には、五病所荒らしの須崎内樹。十一日には、麹味噌の人だるへ、老いを足で踏み込んで殺した例の大悪人、笠森おせんの親父の山本忠右衛門。お処刑間近のこういう大盗っ人ばかりがころりころりと参ってしまうんです。それは期待だな。もっとも死ぬのはこういう奴らばかりとは限ったことはね。名題したぐらいなところも死にます。この月の二日に始まって今日までに大小を占めて11人とはどんなもんす？こうもいかんな。伝兵衛はうなずいて。ところで弱ったことには、江戸で誰知らぬものもない稲葉小僧新助。こいつが昨日の朝から弱りかけて、なんとも危なっかしい様子になってるんでござんす。ご承知の通り、大物も大物、しかも一橋様からお預かりした大切な身柄なんで、こいつにぽっくり死なれでもしたら、お奉行としちゃ立つせがね。この月は、曲がり淵貝の神様の月番なんですが、その御神通と来たら、並大抵じゃねえ。お役所医者を三人もくっつけて、なんとかつなぎ止めようと懸命にやっていらっしゃるんですが、これがどうもおぼつかねえ。ゆんべあたりから頼りない様子になって、妙なことも口走るんです。妙とは？どんなことだ？遠い空の方でも眺めるような目つきをして、もう間もなく城下様が迎えに来る。こんなことを言うんです。源内先生首をひねって、城下といえば、月の中に住んでいる女神のことだが、なんでそんなことを言うんだろう。伝兵衛、おめえ何か心当たりはねえか？冗談言っちゃいけません。あっしに心当たりがあるくらいなら、あなたのようなうんてれがんにものを尋ねやしません。うんてれがんとは失礼なことを言うやつだ。まあ、それはそれとしていかにも奇妙な話だが。気まぐれな源内先生、急に面白くなってきたと見えて、いがみのゴンタが首を毛でも抱えているようなまとまりのつかぬ格好で突っ立っていたが、何を思ったか出し抜けに、よかろう。あまり長時間では困るが、半時ぐらいなら話を聞いてやってもいい。実のところ最近、貝の神にぜひとも売りつけたいものがあるのでな。少々、恩に着せておく必要もある。いや、これはこっちの話だ。ひょろりと伝兵衛の方へ振り返って。そうと決まったら、早い方がいい。通り寺町の飯塚屋へ行って、芋棒でも食いながら話を聞こう。よっ、ありがた山のほととぎず。源内先生、先に立って、牛込見つけを左に折れ、右手にチューリップの籠をかばいながら、神楽坂の雑踏を縫って、魚町の方へ歩いて行く。坂の両側に小屋構え、一個ずつ、
家城門を染め出した万幕を張り、店印には7尺もある大きな清流塔を押し立て、甲冑、上がり兜、上り旗差し物、馬印やら勝負刀、槍投げ型弓や鉄砲、初期のぞぼに武者人形、ところも背に置き並べ、これに頭飾が映じて目も奪われるほどの美しさ。買い手は押し合い、見物はぞめき、互いの肩がすれ合うほどの混雑である。源内先生は東側の小屋の軒下伝い、押され揉まれながらひょうひょうこと歩いていた。そのうち何を見かけたのか、お、これは意外と叫びながら、人形棚の軒下で棒立ちになった。第二章、腑に落ちぬ写生画。人形の数も少なく、灯籠の影も薄い、しょんぼりした景気の悪い店で、店先に足を止めている客もほんの2、3人、おぎりのように気のなさそうな、あたいだめしをしている。ところで、源内先生の方は大変な熱し方。まるで親の仇にでも巡り合ったような目つきで、店の中を覗き込んでいる。丸太組に酒ごもを貼り付けた小屋境のむしろ壁に、雑貨けない様子で2、3枚のまくりが吊るされ、源内先生の焼けつくような視線がその上にぴたりと吸い付けられている。伝兵衛が差し覗いてみると、茶かけ幅の絹に秋の七草のようなものをごたごたと書き込んであるのだが、絵柄も月並みだし、色彩も冴えているとは言いにくい。一見平凡な写生風な絵で、どう見たって意外などという代物ではない。伝兵衛は腹を立て、先生の言うことは相変わらず大げさですね。秋の七草かと見ればそうでもない。マコモだの、オンバコだのも、取り留めなく書き散らしただけのもの。こんなヘッポコ屋を何を大行らしく眺めていらっしゃるんです?こんなところについたてになっていないで、早く行きましょう。と、袖を引くと、源内先生は、なおも絵から目を離さず、実に意外とも意外なこともあるものだ。と、もう一度、うなるように言ってから、ようやく伝兵衛の方へ振り返り、無学の徒というものは実にどじがたいものだ。目があってもただ漫然と仏性の上側を撫でるだけ。皇族の区別もつかぬとは情けない。伝兵衛弱ってしまって、無学でも提灯でも構いませんが、こんなところで講釈なんか始めちゃいけません。人が気違いだと思って先生の顔を見ています。うるさい。もう少し聞いていろ。お前には、御箱やまこもとしか見えないあの草は、実のところ、かつて我々の目に触れたこともない異草なのだぞ。伝兵衛は頬をふくらし、だから、それがどうしたって言うんです。どうしたとは簡単しごく。あの二層は、オランダの本草杖にも載っていないものだ。へえ。つらつら観察するところ、あの二層は、確かに生体を写生したもの。とすれば、これは大珍事。お前にはこの不思議がわからんか?伝兵衛、頑固に首を振って、一向わかりませんな。どうも困ったやつだ。自分で言うのも気がさすが、江戸第一流の本草学者でさえ、まだお目にかかったこともない遺草を、どこかで密かに栽培しているものがあると思われる。疲れたようになって何かブツブツ言いながら、むしろ壁の方へ近づいていき、開いた方の手でまくり上げて、下掛けになっているのを眺めていたが、急にさっと顔色を変え、これは油断のならぬことになってきた。
と口走りながら慌ただしく店の亭主に向かい、おい亭主亭主、ここにかかっているこのまくりは売品かな。源内先生の剣幕があまりにひどいので亭主はおどおどともみ手をしながら、いかにもさようでございますが、何かご不審の筋でも。いやいや、不審というのではないが、これを書いた画家の名が分かっていたら知らせてもらいたいと思ってな。亭主はうなずいて、そんなことならお安い御用でございます。これを書いたのは秋信という貧乏画家で、ついこの先の袋町の裏長屋に住んでいるんでございますが、途方もない酒飲みで逆手に詰まると、こうして役にも立たぬ絵を持ってきて預けてゆくのでございます。源内先生は少し落ち着いたようになって、あのお祖先なら矢の倉の書画会で三四度会ったことがある。浅草の親元をぐれ出して行方不明になっているということだったが、こんなところにとぐろを巻いていたのか。そんならば話は早い。ではこれからすぐ出かけていって。礼も述べずに軒下を飛び出すと、むやみな早足で坂を左に袋町の方へ折れ込んでゆく。伝兵衛は置き去りを食らって、一時ポカンと眺めていたが、気がついて慌てて先生の後を追いかける。人波を押し分けるようにして、ようやく袋町の賭場口まで駆け込むと、20軒ばかり先を源内先生がスタコラと歩いてゆく。伝兵衛は行き先切って追いついて、置き去りはねえでしょう。それじゃ約束が違いますよ、源内先生。と行きまくと、源内先生はどうしたわけかひどく下手に出て、立腹してくれては困る。実はな、伝兵衛、何とも危機快快な事態に立ち至ったでな。チューリップの稲葉小僧と言っているどころの騒ぎではなくなった。これから祖先に会って、ぜひとも尋ねなければならないことがあるから、お前も一緒に来てくれ。お前には何もわかるまいが、江戸のどこかで何とも偉いことが始まりかけているのだ。今ここで詳しいことは言っていられないが、想像にも何も絶したことで、わしの反省を通じて今夜のごとく卒然たる感情に打たれたことはない。まごまごしないで早く祖先の家を探してくれ。憎まれ口こそ聞くが、源内先生に対する伝兵衛の傾倒の仕方はあだや愚かなことではない。奇才名色思通発達の源内先生がこうまで目の色を変えて騒ぎ立てられるからには、何かそれ相当の大事件に違いない。伝兵衛もともどもに逆上をしたようになり、自分が持ちかけたことも忘れて、へっ、ようございますと闇雲に間近の路地へ飛び込んでいった。第三章、突然息絶えた娘。炉板伝いに路地のどん詰まり、近くに長屋川屋があると見え、なんともひどい匂いが漂ってくる。めり込みそうになっている古井戸があって、その右側、穴だらけのすすけ障子にぼんやりと灯火が差しているのがその家。形ばかりの格子戸を引き開けて穴井をこぶと、古畳を踏みながら上がり口へぬっと顔を出した加納明信。後には深川の扇橋に功労を構え、祖先風と呼ばれて伊仙院に匹敵する名手ともてはやされた天才も、この当時はまだ見る影もない貧乏画家。鶴と言いたいところだが、義理にもそうは言われない。秋の糸戸のように痩せ細り、手も足も赤だらけでひげぼうぼう。貧乏やつれがして毛の薄くなった頭に、何のつもりか手ぬぐいを二つに折って乗せている。
後年祖先の米屋かぶりといって大流行になったこのかぶり手ぬぐいも、この当時はただおかしいだけのもの。目ばかり嫌にぎょろつかせて上がり口へ出てきたが、源内の顔を見ると勢いのない声で、いやこれはこれは源内先生、かなる風の吹き回しで手前どもの防空へ。源内先生は請求にうなずいて、そやの矢の蔵以来ご賢者もで何より、今日突然生還を驚かせたてまつったゆえんはな、実はちとぼり行ってお尋ねしたいことがあって。ほうほう、どういうご用か存じませんが、そこはまた道路のうち往来の立ち話というわけにもいきますまい。目も当てられぬ貧虚ですが、何とぞこちらへ膝をお入れください。大慌てに慌てながら審査落札する資本やら筆銭やらを押しのけかきのけ、ようやく三人が膝を入れるほどの座を作り、して八つ割れにお尋ねなりたい件とおっしゃるのは。源内先生は神楽坂の人形店で不思議な写生画を見てびっくりした次第を述べ、あの磯没はどういうところで写生したものかと尋ねると、どうしたものか祖先は真っ青になって声を震わせながら、あれは写生したものではありません、実はオランダ本祖母図への挿入絵から模写したものです。源内先生は笑い出し、祖先さんからかっちゃいけません、いやしくも本祖母の学も専攻している私の前でそんな出まかせは通らない。大きなことを言うようだが、わしが一目見たら差し入れの秘器物しか生体を写生したか明白に区別がつきますと言ってつくづくと祖先の顔を眺め、見受けるところ面色蒼白となって呼吸もなみなみならず逼迫している様子。祖先さん、あなたは何か隠していることがありますね。祖先ははっと顔を上げて、こうなったらやむを得ない、真実のところを申し上げますが、あの絵には少々死災があるのです。呼吸を整えるようにちょっと言葉を切って、その前にざっと道筋をお話ししなければお分かりになりますまいが、八つ枯れつらつらおもみるところ、かのぼの画風というものは典型に陥っていかにも不白素行、一般もまたかの風に飽きて精神な画風を求めることしきりです。早朝母の画種、白楽の筆致、破筆破墨も筆生写生の道を通って初めて至りうるのだとこう思いまして、だんまりで親父の家を飛び出し、それからは足をすりこぎにして、あちらの一祖をこちらの一家という具合に狂気のようになって移して歩いておりました。なるほど。ちょうど今から10日ほど以前、向こう島の関屋の里をぶらぶら歩いていますと、作板塀を回した人構えがあって、門のひさしにボタン亭と貼り付けた自然木の額がかかっている。いかにも風雅な名だと思ってふと心を惹かれ、どのような住まいがあるのかと節穴から差し覗いてみますと、その内部は手広い本蔵畑になっていて、先生があのまくりでご覧になったような、なんともどうも生まれてからまだ一度も見たことのないような以下陳祖母がおびただしく栽培してあります。八つ枯れ気分にのぼせ上がったようになり、なんとかして花のそばへ寄り、せめて一花だけでもぶち取りたいと思いましたが、門は厳重に閉ざされているばかりか、門不許という張り札までしてある。さてそうなるといよいよ持ってみたくなる。どぼぞして畑の中へ入り込む方法はないものかと、作品塀の周りをぐるぐる回って歩いているうちに、
一箇所だけ口穴が開いているところを見つけた。これぞ天の与えと思ってそこから首を差し入れ、手近にあるやつから丹精を込めて射精を始めました。見とがめられて穴を塞がれでもしたらそれっきりですから、ひかつぼかけてやるにしくはないと思い、一日一層と定めて七日ばかり通い、ようやく六種だけ打ち取りました。祖先は唾で喉を潤し、七日目の日、八つ頃までかかって、ベンガラ色の花をたくさんつけた、汗べに似た何とも形容しかねる、異形の草を打ち終え、やれやれと息をつきました。ところでその日は、朝から照りつけてやりきれんような暑さ。二時余りも日向にしゃがんでいたもんだが、喉がカラカラに乾いて、はやもう目もくらむばかり。しのぎがつかなくなって、無我夢中の体で、井戸のある裏手の方へ回り込んでいくと、ついぞないことに裏木戸が開いている。かたじけないとばかりに、だんまりで忍び込み、井戸車の音を忍ばせて、水を汲み上げ、いやあもうガブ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 、たらふく飲んでふっと息をついた。だいぶ面白くなってきましたな。祖先は手で押さえて、いやあ面白いどころの段じゃない。これからが大変なんです。まあ聞いてみてください。そういうわけで、乾きの方は収まったが、今度は別な欲が出てきた。この七日の間、毎日二時余りずつ、囲いの中を見ているんですが、ただの一度も人の姿というものを見かけたことがない。一体どんな人間が、人里離れたこんなところで、こういう珍草ばかり集めて楽しんでいるのか、この縁の主の姿もたった一目でいいから見たくなった。こう焦がれたようにふらふらと住まいの裏手の方へ歩いていった。歩くといったって井戸端からどれほどもないんです。ものの三十歩ばかりのところに勝手の木戸がある。ずいぶん無茶な話ですが、こっちはもう疲れたようになっているんだから、前後の境もなく、木戸の方へ寄って行って、縁に手をかけようとすると、源内先生。源内先生、膝を乗り出して。大切なところで溜めちゃいけない。散らさずに早くお話しなさい。と、その途端木戸は向こうからスーッと開いて、十七八になる美しい娘が、雲でも踏むような足取りで出てきました。ナムサンボ、何しろ出会い頭なもんだから、逃げも引くもなりゃしない。うえっと、いきなり謝ってしまった。ところで、その娘の美しいことときたら、それこそ何に例えるものもない、上品な売りざね顔で、口元に少し力みがあり、鼻はすんなりとして、目などはまるで絵に描いたよう。じいて例えれば、月気部天からジョボがでも舞い降りてきて、仮に島田を行って立ち現れたかと思うばかり。松枯れはびっくり拝望、魂をチブに飛ばしてあっけらかんと眺めていると、その娘は鈴でも転がすような美しい声でこんなことも言った。一体何と言ったと思います、源内先生。そんなことがわしにわかるもんか。八つ枯れの手にすがって、どうぞね、あなた、私を連れて逃げてくださいまし、ね、一生こうに来ますから。と、ここまで言ったと思うと、突然目の中が白くなって、足の方から崩れるように、ヘタヘタと地面へ倒れてしまいました。救急によりつらい、これはどうしたもんだと尾行へ手を当ててみますと、もうすっかり呼吸が絶えている。人声もなければ鳥も鳴かず、カーッと火ばかり照りつけて、花やら草やらが一面にギラギラと輝いている。妙にしんとした真っ昼間。水の垂れるような美しい娘が、
顔を膝を折り曲げるようにして草の中で死んでいる。見ているうちに突然ゾッとばかり恐ろしくなって、薄情な話ですが、後を見ずに雲をかすみ、どこをどう走ったか途中の頃はまるっきり記憶にはない。橋場の一手腕、川口屋の石焼き豆腐の前まですっ飛んできて、そこでようやく人心地がつきました。ここまで一気に物語って、祖先がほっと息をついた。第四章。総神にした猿田彦。綾瀬橋のたもとを右にだらだらと土手下へ。田んぼの中の一本道を五丁ほどやって行くと、多文字の牛の松の傍らまで着く。夏も始め、正午に近いので、日差しは暑い。源内先生、伝兵衛、加納明信の三人連れ、前後になって物も言わずに、スタスタと急ぐ。水神の森続きで、グミ、サイカチ、ムク、オボチなどという珍しい古木が茂り合い、多文字の池にカキツバタが美しく咲いているが、そんなものに目をくれている暇がない。大急ぎに急いで、ようやく牡丹亭が見えるところまでやってきた。体をつけたうずめ門があり、草深い土地柄には不似合いな、歌舞伎付きの物々しい作板塀を回している。祖先に導かれて、塀の横手へ回ると、なるほど、止め柱と板塀の間が朽ちて、人間の頭が楽に入るほどの穴が開いていて、そこから本蔵畑の一部と住まいの裏手を差し覗くことができるようになっている。空気の中には甘いよどんだような何とも異様な匂いがむっとこもっていて、どういうものか小鳥のかけりさえ聞こえず、新刊と潜まり返ってきる。源内先生は塀のそばに突っ立ってしきりに鼻をうごめかしていたが、やがて押し出すような声で、いやあ、なんとも不思議な匂いがする。この中で栽培している本蔵から来る匂いであろうが、薫香というのでもなければ、悪香というのでもない。なんとも奇異な香り。パライソに変満するネーペンチーというのはこのようなものであろうか。この年になるが、わしの花はまだこんな匂いを嗅いだことがない。してみるとこの中にあるのは何かよほどの磯に違いない。とつぶやきながら、穴から首を差し入れるより早く、おっと異様な叫び声を上げ、よぉ、これは奇妙、奇妙。と一切夢中の体で連呼する。伝兵衛は慌てて源内先生を引き戻し、源内先生、そんなところで大騒ぎをなすっちゃいけません。感づかれたらあぶはち取らずになってしまう。葉っぱなんか眺めるのは後でいいから、ちょっと私に覗かせてください。狐付きのようにぼんやりしている源内先生を押しのけ、伝兵衛が穴から首を差し入れて眺めていたが、そのうちに何を見たのか、おやっと奇声を発し、急いで穴から首を抜き取ると、祖先の耳のそばに口を持って行き、祖先さん、ちょっと覗いてごらんなさい。十七八の抜けるような美しい娘が、手ぼけを下げて水を汲みに来ました。祖先は、そんなことはないはずだがと、つぶやきながら、穴に顔を寄せて一目見ると、うわっと叫んで、尻餅もついた。伝兵衛は驚いて助けを起こし、あなたまでがそう騒いじゃしょうがない。一体どうしたというのです。祖先は、舌をもつらせながら、たたたたた、大変だ。幽霊が水を汲んでいる。伝兵衛は腹を立て、何をとぼけたことを言っているんです。あなた方のような水郷人にかかっちゃ全くやりきれない。
ふざけるのもいい加減にしてください。いや、シャレでも冗談でもない。真実の話です。あれはこの間死んだ娘です。そんなバカなことがあるものではない。それはあなたの見間違いだ。多分死んだ娘の妹かなんかでしょう。祖先は開き直って。見間違いとは聞き捨てならんことをおっしゃる。いやしくも狩野秋信を捕まえて、見違いの見誤りのとはけしからん。痩せても枯れても、物の像を滑車することに精魂を枯らしている人間。一度見た娘を見誤るような粗雑粗本な目は持っておりません。源内先生は祖先の方へ近寄り。すると祖先さん、それは本当の話かい？祖先は幾度もうなずいて。髪形もそのままなら、着物も10日前と同じ。紛れもなく死んだ娘です。嘘でない証拠をお目にかけますから、あなた方は塀の穴からよく見ていてください。と言って、小石を拾ってたもとへ入れ、身軽に塀に取り付いて、歌舞伎の上まで登って行き、手ぼけを下げて家に入ろうとする娘の足元へ頃合いを測って、ポンと石を投げてやった。源内先生が覗いてみると、なるほど、祖先の言う通り、すらりとした様子のいい、絵に描かせたいような美しい娘。不審そうに塀の方へ振り返って、塀の上の祖先の顔を見ると、ほんのりと頬を染めて軽く会釈した。祖先は、お家の枝の間から手を出して、夢中になって娘を手招きすると、娘は急に暗い顔つきになり、寂しそうに首を振ってから、見返りがちに家の中へ入ってしまった。祖先はポンと塀から飛び降りてきて、どうです？にっこり笑ったのをご覧になったでしょう。確かに、あれはいつぞやの娘です。源内先生も伝兵衛もただただ、うん、とうなるばかり。あまりの意外に言葉もないよぼすである。三人が金枝立ちになって腕組みをしていると、塀越しに神玉のようなものが飛んできて、はたと源内先生の肩に当たった。驚いて拾い上げて、見ると小石を包んだ投げ踏み。その中に、せわしい草書書きで、ボタンって、餅の夜。とただそれだけ書いてある。源内先生首をひねって、ボタン邸はボタン邸、餅の夜とは満月の夜。これだけでは何のことやら一向わからぬ。一体これはどういう意味かしら。投げ踏みを富公にしながら、ぶつぶつ言っていたが、何を思いついたか二人に向かい、はなはだアイスマンことだが、二人で馬になって、わしに本草畑を眺めさせてもらいたい。二人が馬になって、源内先生を塀の上へ押し上げると、源内先生はあちらこちらとくまなく本草畑を眺めていたが、やがていかにも不審げな口調で、見渡すところ妙な草ばかりで、ボタンなどはただの一本もない。ボタンもないのに、ボタン邸というのはどういうわけだろう。と言っていたが、急に声を潜め、おい、見ろ見ろ、妙な男が出てきた。二人が慌てて穴から差し覗くと、今縁から庭へ降りようとしている、年の頃55、56の、猿田彦の面そのままの磯尾の男。頭を総髪にして肩まで垂らし、輪図か何かの白むくの着物に、からたち色の陣羽織を羽織り、天守墓時代の軍学者のような奇妙な風体をしている。身の丈は5尺そこそこで、両手の先が膝小僧のずっと下まで届き、少し前かがみになって、両手を振って歩く様子ときたら、さながら猿。靴脱ぎ石の下まで降りてきて、
そういう磯を振り上げ、つぶら眼でキョロリと空を眺めていたが、井戸端に立ちすくんでいる娘を見ると、何やらキレキレなことを叫びながら、ぴょんぴょんと飛ぶように娘の方へ駆けて行き、手首をつかまえて荒々しく家の方へ引きずり始めた。まるでわしに捕らえられた小スズメのよう、足元を乱して地面へべったり膝をついたまま、見るも哀れな様子で引きずられてゆく。猿面の男は総髪を振り乱しながら、すさまじい漁走で娘を家中に引きずり込むと、いきなり旗としぼじぼ立てきってしまった。思わず顔を見合わせているうちに、祖先は短足を漏らし、ああ、気の毒なものだ。さながら、西遊記の一節を目で見るよう。美女が遠慮に虐げられるといった体で、いかにも無残な気がいたします。なんとか助けてやる方はないものでしょうか。伝兵衛は腕を組んで、娘が変死したというならともかく、生き返ってピンピンしているというんじゃ、踏み込んで救命するというわけにもいきません。死んだはずの娘が生き返ったなどというのには、何か曰くがありそうだが、さればと言ってどうすることもできない。この綾は一つとっくりと考えるとして、今日はこの辺りでひとまず引き上げようじゃありませんか。源内先生はうなずいて、そうそう、軽率に運んではことを破る。一望引き上げて実行することにしよう。宣告の道を戻りかけて門の前まで差し掛かる。源内先生は門戸ひさしにかけられた牡丹邸の変額を見上げながら、牡丹邸、餅の夜、と口の中で幾度も繰り返していたが、突然目を輝かして、読めた!牡丹邸の謎が解けたぞ!え?おい伝兵衛、まごまごしねえで、あの猿面を召し取ってしまえ。冗談言っちゃいけません。いかにお役儀でも、わけもなく人を引っくくることはできません。源内先生は一種臨然たる声で、心配はいらん。休憩、平賀源内の一命にかけて、奉行所の顔に関わるようなことはせん。構わないから召し取ってしまいなさい。後のところは源内、確かに引き受けた。と言いながら、かいがいしく人参柱をし、さあ、祖先さん。そんな間抜けた顔をして突っ立っていないで、あなたも尻っ走りをしなさい。帽子なんかも脱いでしまって、これから伝兵衛に加勢して猿田彦を召し取りに行くんです。祖先はにわかに勇み立って、いやお、大賛成。実はさっきから腕がムズムズしていたところなんです。陰謀やつれがして体こそヒョロヒョロだが、息だけは衰えない。猿カニ合戦の石臼じゃねえが、精神の重みで、あいつの背中にのしかかり、牛とも言わせずに押さえつけてみせます。そうと決まったら早速乗り込みましょう。伝兵衛も急に顔を引き締めて、先生がそう言われるからには、何かそれだけのお見込みがあってのことなのでしょうが、一体どういうわけ柄であの猿面を召し取るのですか?源内先生は首を振って、それはここで言うわけにはいかん。黙ってわしを信用してもらいたい。よろしゅうござんす。では何もお尋ねせずにおっしゃる通りにいたします。きっぱりと言って、せわしく門のあちこちに目測をくれ。先生、ここからじゃ分が悪い。裏門から踏ん込みましょう。伝兵衛を先に立て三人は一列になって裏門の方へ回り込んでいる。第五章、大まな板の上の極死人。三日おいてその次の日が本祖母会の当日。何王本郷湯島の本祖母会。聖堂寄りの道端にずらりと置かれた塗り棒の友籠の列は延々三丁も続き、三階の諸衆は
吉備津を継いで東西から集まってくる。物産会の大玄関には梅鉢の縄文のついた紫幕をかけ、式台には七名ばかりの門弟が控えていて、一人ずつ出迎え、記名状へ記名させてから奥へ案内する。帝国間近くなれば、150部ジョブ時期の大広間に居流れる日本一流の儒者、医者、学者、およそ120人。今回の本祖母会には、破格の珍品が出品されますにつき、何とぞ曲げて三回の栄を賜りたく、という、旧字立ての会場が回ったので、いよいよもって大方の高学心を煽り、三州高松の藩主、条例三府中部のオランダのカピタン、北町奉行も並びに、与力添え役などという、珍しい顔が見える。別席上座には、松平讃岐の神、すこぼし下って、北町奉行も、曲がり淵海の神。続いてカピタン、オルフェルト・エリアス。外科医、イカリウス・ヤゴブス。大通事、奈良林・十右衛門。諸母通事、堀・義右衛門。学者側の席には、解体新書。ターヘル・アナトミアの翻訳で有名な杉田玄白、中川淳庵、前野良卓、桂川保守、鑑書先生青木昆与、新学者、中沢土地、天文学の西川千部次郎、深見九太夫、物産学の丹羽昌伯、長保善庵など、友人側の席には、食産人、太田南保、大月重七、丸山応挙など、いずれもそうそうたる顔ぶればかり。松座には、180人の門弟が、膝を正して居並び、その中に、伝兵衛と祖先が混じっている。今日の、源内先生の男っぷりはまた一段。祖母神の先ぼき、茶筅髪にし、黒の五つ紋の羽織に、仙台平の袴、紫の内紐を胸高に結び、小太りした太鼓をゆったりとくつろがせて、下座寄りの大柱の前に座っている。ほどなく、衆議班開始合図の表紙。源内先生は静かに半座に進み入れ、物産本祖母会の趣旨も述べて、挨拶が終わると、おもむろに咳払いをし、これより直ちに渋木藩に移りますが、その中に、磯母遺跡とは言い難い、地と面用な物体について諸賢のご判定をわずらばしたいのでございます。と言って、下座へ合図すると、奥の方から五人がかりで、四尺に七尺ばかりの、大間な板も担ぎ出してきて、座敷の真ん中に据える。列座の一同は、何事が始まるかと、目をそば立てているうちに、続いて運び出されてきたのは、思いもかけぬ、水あさぎの極意を着た、一個の死体。それを静かにまな板の上に横たえると、門弟どもは一礼して引き下がる。源内先生は表を振り上げ、上手から下手へずっと一座を見回し、さて方々、ここに差し置きましたこの死体は、去る月、神田一橋邸にて捕らえられ、一昨日朝、天満町母老内にて死亡をいたした、各位をお聞き及びの鬼代の大賊、武蔵の国、荒井方村、百所母一兵衛のせがれ、稲葉小僧母新助の死体。季節して万座幾同音に、おおという脅威の叫び声を上げる。源内先生は手で制し、かような不浄な死体をこの席に持ち出したゆえにつきましては、
後ほど詳しく申し上げますが、それに先立って杉田玄白、前の良沢先生にこの者が全く死亡しおるや否やご検定をお願い申したいのでございます。杉田玄白、前の良沢の両人は軽くうなずいて前後して座を立ち、静かに稲葉小僧新助の死体のそばに進み寄って、脈を引き心音を聞き、眼見口腔肛門手足の先まで入念に改め終えると、訂正に意見を交わした後、前の良沢は半座に会釈をし、ただいま診察いたしますところ、爪はことごとく死死色を呈し、死死の末端にすでに軽微なる腐敗が始まっておりますゆえ、この者は全く死亡しているものと認めるほかはありません。源内先生は丁寧に会釈を返し、死因はいかなるものでございましょうか。病中に臨床いたしませぬゆえ、的確な言葉申されませんが、全身横断予防の色彩を呈しておりまするゆえ、肝臓および腎臓の脂肪変性がその原因かとも思われます。このものを改正せしむることは可能でござりましょうか。先ほども申しますごとく、すでに試食が始まっておりますゆえ、百年後のことは知らず、現今の医術ではこのものを改正せしむることは至難のことと思われます。源内先生は一座の方へ向き直り、日本に並びない西洋型の両大家が慎重に診察されました結果は、ただいまお聞きの通りでございますが、しかるにこのものをこの場において規制せしめる秘術を心得ておるものがございます。漫座の中から再び深い脅威の叫び声が漏れる。源内先生は一座のざわめきが収まるのを待って、天命が尽きて死亡いたしたものであれば、いかなる医術をもってもこれを規制せしめることは困難でございます。しかしこれは他日蘇生せしめる目的で巧妙に可視せしめたものであります。源内先生の口調はいよいよ流暢の趣で、この月初めより天魔ちょぼ御老内において、御処刑間近の大族が次々に死亡をいたし、わずか一月の間にすでに12人も数えております。これはいかなる次第であるかと申しますと、去る薬学者がそれらのものを下肢の除母体にいたして牢内から死体として運び出させ、一日以内に他の解毒剤を与えて蘇生せしめる、つまるところ処刑を逃れしむる目的で、さようなる毒薬も巨額の金子で販売しておったのでございます。前の良沢は膝を進め、これは奇異なことを受けたまわるものでござる。西洋型における我々の知識は至って浅く、オランダ薬学の知識も未だ微細なものでございますが、我々の診察いたしたところによりますると、毒死に類似したいかなる兆候も呈しておりません。平賀先生のただいまのお言葉が真実といたしますれば、それはいかなる薬法、またいかなる方法によってなされたものでございましょうか。ご所望のとおり、天魔ちょぼ御老には食味医師というものがおりまして、極主部の飲食物はもちろん、飲水薬湯の果てに至るまでいちいち食味して差し入れる例になっております。右のような次第で差し入れ物にさような毒が混じてあれば、これは至って容易に看破されるわけ。この方はいかがでございましょうか。源内先生はうなずいて、そのご不審はごもっとも。
それについてはこれより仔細に申し上げます。それはかような巧妙な方法で行われたのでございます。ご承知でもございましょうが、牢内に病死または衰弱激しきものがありますれば、補強の旅母として毎日一定量の蜂蜜を与えることになっております。その猿薬学者は己の本草畑にマンドレーク、ヘメロック、ハッシッシュというがごとき珍奇なる毒草をおびただしく栽培する傍ら、蜂を飼い、それらの蜂の蜜を吸って作られた蜂蜜を取り集め、これを自供料として差し入れておったのでございます。この蜂蜜の中にはマンドラゴラの毒成分アトロピンが微量微妙に混成されているのでありまして、一二度の食味では何らの作用もなし得ませんが、これを定量連服いたしますと、おいおいに身体の諸機能を対抗せられ、その極限において死亡したると、いささかも変わらぬ仮死状態に陥るのでございます。あまりの意外に万座の一同は声もなく水をぶったようになってひとまり帰っているうちに、源内先生は言葉を継ぎ、猿薬学者と申しますのは琉球八重山の本草学者でウルマンサッパと申す者、宝暦12年の春八重山に漂着いたしたオランダ人ヘンドリック・ハーステルという者より、毒薬型の薬方と毒祖母の種子を買い受け、距離を吐く祖母ために向こう島関谷の里においてこれを栽培し、極支部の親族知り合いに高価なる金額を持って販売しておったのでございます。杉田玄白は口を挟み、それが事実といたしますれば実もって驚きいた次第、しかし、死せしめておいてまた蘇生せしめるなどというのは、なかなか容易ならぬ事柄。よほどの信頼がかけられなければそれを所要することはなりかねると思いますが、このあたりのところはいかがなものでございますか。これには実に気の毒なことがござって、お話申すさえ不憫な心持ちがいたすのでございますが、ウルマンサッパはそのあたりのところを予期いたし、目黒村の百姓母片老の娘おみよというものを10歳の時に買い受け、買い手の信頼を勝ちぶるため必要あるたびに自在に貸しさせ蘇生させ欲しいままに実験の具にいたしておったのでございます。ここまで言い切って一段と厳禁な口調になって、この度、曲がり淵海の神殿の特別なるご斡旋により、ウルマン・サッパ氏の身柄を暫時拝借いたし、いかなる方法によって全く説明したるこの死体を改正せしめるか、その技を解くと諸賢のご貢献に供するつもりなのでございます。私が今日の本祖母会においてかような祈儀を行いまするのは、我が国の西洋方位の発達にいささかの死といたさんためでありまして、意図はいかがあれ知らざるを知り足らざるを追求して生むことなきこそ我ら学級部の取るべき態度と思いますゆえ、吉凶のそしりも恐れずあえてかよぼなことを企てました次第。何とぞ平賀久兵衛の美をお汲み取りくださるよう、ひとえに願い上げます。源内先生の合図に従い、左右から同心にたもとを捉えて、ウルマンサッパが現れきたる。どのような形容の人間が、かような奇大な悪事を企んだかと、万座膝立ち上がりに伸び上がっ
してサッパを注視する。サッパが大まな板の前に引き据えられると、源内先生は丁寧に一礼して、さてウルマン先生、ここにご出座願いましたのは、日本本祖母学のワンチョボとして一つお願いいたしたいことがあるからでございます。サッパは背伸びをするよぼにジンバボリの襟を押し立て、キョロリとした猿まなこで源内先生の顔を打ち守りながら、お願いとはどのような筋、手前にかなうことならいかにも聞き届けて死んぜよう。早速のご処罰でありがとう存じます。お願いと申すのは他ではない、このところに横たわっております稲葉小僧新助を回帰蘇生させていただきたいのでございます。サッパはまな板の上の死体をつくづくと打ち眺めてから、横着な湯没で空うそぶき、わしは一回のくすしでな、かような腐肉のような死体を改正せしめるほどの腕は持っておらんよ。そんなことならばここにおいでの前の先生か杉田先生にお頼みになるがしとぼであろうて。ウルマン先生、さような逃げ口上をおっしゃらず、逃れぬところとおぼしめして、我々工学のために何とぞうんちくも傾けてください。サッパはせせら笑って、逃れぬところとは聞き捨てならん。それは一体どういう意味でござる？しからば伺いますが、向こう島関谷の里に厳重な高塀をめぐらし、もっぱらキーな毒素を栽培しておられるのは何のためですか？そんな愚問に答えるのはまっぴらごめん。手前は薬草学を専攻するものであってみれば、薬草を栽培しようと毒素を栽培しようと何の不思議もないはず。しからば牡丹帝というあの暗名はどういう意味なのでございますか？何もくだらぬ。牡丹帝は牡丹帝、読んで血のごとしさ。お答えがなければ私から申しましょう。牡丹帝とは信濃廃止小説牡丹帝観言記をもじったもので、観言魂を返すの隠し言葉と察しましたが、いかがでございます？サッパはぐっと詰まって、つぶらまなくもぎょろつかせているうちに、源内先生は浴びせかけるよぼに、あなたが毒祖母の花の蜜を吸わせた蜂蜜によって極臭を徐々に枯渇かしせしめ、一旦葬らせた上、これを掘り出して解毒剤を与えて改正させること、毒薬の方を作と名付け、解毒剤の方には棒と名付けていることまでちゃんと証拠が上がっております。作とはすなばち死、棒とはすなばち生。オランダの俗語にも解毒薬も月の涙モンドプルトといい、満月の夜に生した毒薬は同じ毒薬の毒を消すという伝説もあるとか、極臭がジョボガ様が間もなくお迎えに来るなどと口走ったのは、天望のそならざるゆえん。実は私は、牡丹帝の変革とジョボガの迎えという言葉を思い合わせ、容易にあなたのなさっていられる意図を察することができたわけです。と言って言葉を改め、ウルマン先生、あなたも本祖母の学に精魂を傾けられた終末なお方。ここに集まっております者は、あなたと等しく学問を愛し、その発達によって国家に悲劇することに身命を捧げている者ばかり。我々工学の工学心を領とせられ、解毒規制の秘宝を我々に残していっていただきたいと存じます。サッパは
膝を崩して大あぐらをかき。冗談言っちゃいけねえよ。バカにするね。10年の長い年月、寝る目も寝ずに元気ぶした秘宝を、のめのめとお前たちに教えてたまるものか。これは、俺がメイドの土産に持って行く。さあ、取れるなら取ってみろ。と、すごい形相で絶叫すると、白リンズの着物の縫い目から、雨粒ほどの丸薬を取り出し、遮る間もなくこれを口に含むと、鼻口からおびただしく吐血し、前のみりにガッパとも打ち伏して、こと切れてしまった。松座の方にうっという女の泣き声がした。祖先の腕にもたれて泣いているの、いつぞやの美しい娘のおみよだった。様々な思いが胸にせき上げてくる風で、祖先に背を撫でられながら、いつまでも泣いていた。ひさぼじゅうらんさく、ひらがげんないとりものちょぼより、ぼたんていかんごんき。